配信中のチャット欄から抜粋。ワンコ太郎は塩自身の食流中断で倒せるかという動画になります。とりあえず今日も対象を瀕死にするところから入っていきましょうか。はい、というわけで瀕死になりました。今回は先回りしてエリア9に入るのでちょっと倍速。このクエストではエリア9にバギーが2頭いるので処理しまして。バギーのリポップ待ちしてましたが先に犬っころが来ちゃったので退散。最後のバギーを処したらいつも通り爆弾で体力削っていきましょうか。ちなみに人王ガーシュはハンターの攻撃によって起きると未発覚の場合エリア8に向かいます。ですが、瀕死ラインを下回っている場合はしばらくすると9に戻ってくるのでまあまあ素直な方ですね。それでは3回、爆弾個数換算にして12個分のダメージを入れたのでそろそろ本題部分入りましょうか。当たったのがお分かりいただけたでしょうか。食流中弾が当たってもピンピンしています。撮影外でも数回試したのですが全て同じ結果だったため死なない、と結論付けさせていただきます。それでは蹴って死ぬとしましょうか。今更ですが食流中弾のダメージに関しては省かせていただきます。あれでオーガのダウンとか取ったとか情報出てるのでいいでしょう。いつか気が向いたら確証取るため調べるかも。さすがに V 耐久値もしくはスタンチへの影響があってダメージはないなんてことはないでしょうが。というわけで今回の動画は終わりです。ご視聴ありがとうございました。